さあ今日もやってまいりました。こしさんぼ、こしさんぼのコーナー、なんと今日は大分県ということで、イエーイ、今日はですね、はいはい、ファンの方からもらったメッセージで、ファンの方からもらったメッセージで、日頃の行いが悪い、日頃の行いが悪いこいつさんに、こいつさんに死んでくださいってわけで、やってきました。ドン、血の池地獄。いやいや、そんな地獄送り、血の池地獄、だから鬼さんいるで。そうね、鬼がいるんです。俺ちょっとこれ、水触るときになんかあかんかったこと告白しよう。あの時のあれはすごいです。そうやね、楽しみです ね。ほんまに赤いんですかこれ。なんか赤いっすよ、赤いっぽいっすよ、なんか赤いっぽいっす、なんかまあ多分書いてるだけだと思うけど、まあ音声ですからね、ちょいと。そうやね、まあ、行きますか。行ってみましょう。はい、レッツゴー。そう、これが入り口ですよ。入り口行きました。すごいね。あ、こんにちは。すごいね。これはすごい。見えますでしょうか。見てもらいましょう。正面に見えますのが、正面に見えますのが、これは血の池人差し指です。はい、これは血の池です。そうですね、見え見え、赤いところ。そうだね。うわー、すごいわこれ。うわー、なんか赤。うわー、皆さん見てください。正面に見えるのが親指です。すごっ。使っていいで、湯気で見えへんの。そうやね。で、これ、あれすごいな。はい、なんじゃ赤いか。俺を血の池に連れてきたんは何、懺悔させるためやったん。そう、日頃の行いが悪いんで、こいつは。あんなことや、こんなこと、この場を借りて謝るわ。こんなことや、あんなこと。お、謝る。ツアー出る前にお母さんの財布から3000円抜いてすいません。許す。よし、で、何だかいですか。え、まあ泥が赤いんですよ。そうなんですね。ちっと泥が赤いんでしょう。一回見ていただきましょう。泥、泥ズーム、泥ズーム、デデデデーン。赤い泥が、赤い泥が、だからお湯自体は多分透明、きっと無色透明クリアなんですけども、まあ泥が、まあ、泥が赤い、赤いということでこういう感じになってるわけですね。湯気が濃いもんね。湯気がちょっとなんかすごい。これ温度ってやっぱあったかいんかね。上階じゃない俺。そうやね、地獄のネットやからね。熱いんじゃない。そうでしょう。まあそういうことで引き続きいろいろ回ってみたいと思います。いいですか。そうですね。違う違う違う、なんで違う方向行ったの。行きますよ。はい、3、2、1、9。はい、ありがとうございました。分からない。放送楽しみにしよう。だいぶこれハンバーガーに繋げようとしてるね。あ、何あれ、あれ、うん、足湯、あれ水飲み場じゃない。あ、全然じゃないですか。足湯じゃないですか。足湯じゃないですか。あれ足湯って入っていいですか。足湯入って大丈夫。お、足湯行きません。両方なんですか。そうやな、こういうか、あのお湯ですか。そういうことやろね。気持ちいい。この砂利がいい。ちょっと砂利道を歩いてみましょう。あー、健康のツボやわ。あ、いろんなツボ、いろんなツボだった。今のツボ何？今のツボ何やの？ここも、ここも。結構ね、大人気なんですよ。人多いもんね。人がすごく多いです。それ、有名やからね。この前ラッシュどこやったかいな。あれはあれやん、四国の道後温泉。道後温泉、道後温泉。なんか超開放感がある。あそこはなんかおしゃれの神様。そうやね、なんかあれだね、その山っぽいからですね。そうやね、自然やから。この前からくり時計の窓なりやから。そうやね、そうやね。坊ちゃんの時計だ。いつ坊ちゃんが飛び出してくるかハラハラしてたよ。飛び出してこへんかったからね。どうでしょう皆さん、そろそろこの企画が
もうだいぶ進んでるんじゃないですか。もう15、16件出てきてますね。出てきてますね。僕たち2人と旅をしてくれてる気になってもらえたら、そうだね、幸いです。まあこれを通してですね、日本に、そう、各県に、日本に興味あるやろ。各県にですね、こう、あ、こここんなもんあるんだって思ってもらえると一番嬉しいんですよね。ね、地元の方には同じところに来ていただきたいし、まあ来てると思うんですけど、で大分といえば、そう、辛いでしょ、血の池じゃね、みたいなね、になるといいなと思っております。すごいおきそう。まあね、もうおって、食べちゃうのもね、そんなことで、よかったら来てね、よかったら来てね、というわけで、じゃあまた次のコーナーをお楽しみということで、せーの、よく安全。